はい、酒好きの新潟人の飲酒動画です。今回は、生ビールですね、ホワイトエールです、上陸のホワイトエール、違う、ひたちのっていうのかな、木内酒造合資会社という珍しい会社ですね。小麦麦芽を主原料にコリアンダー、オレンジピール、ナツメグなどを加えたホワイトエール。爽やかな香りに柔らかな味わいが特徴的です。ごめん、これ発泡酒ですね。生ビールじゃねえな。発泡酒って書いてある。麦芽使用率 70% 以上、原材料名が麦芽と麦とホップと、香草と果汁。アルコール度数 5.5%。うん。これ確か、どこで売ってたんだっけな。コンビニで売ってましたね。コンビニで。結構値段高かった。250円ぐらいちゃうかと。なんか若干、地ビール臭い。なんか、地ビールっぽい。乾杯。うん。うん。薄味っていうか、なんていうかな。ホワイトエールだから、なんだと思うんだけど。かなりさっぱりした味わい。で、その、コクがほとんどない。だけど、なんか、オレンジ。とか、なんか、香辛料の香りがする。木内酒造。木内酒造。だって。これは知らないですね。木内酒造。常温の常に陸と書いて、そして野山の野で、これなんて読むの、ひたちのって読むのこれ。これ瓶で売ってますね。あ、地ビールっぽいな、これな。ものすごい地ビールっぽい。うん。その他の原材料で、コリアンダーとナツメグとオレンジピールとオレンジジュース。オレンジジュース使ってんだ。使ってるみたいですね。小麦ビール。まあでも、小麦ビールでもこれ発泡酒だもんね。発泡酒って書いてあるから。まあいろいろ加えてるってことだもんな。それだけ。原材料、麦芽 100% ではなく、その他オレンジジュースとかを加えてるから、この味になってる。結構オレンジの香りもするし、まあ、言われれば確かにオレンジジュースの味もするな。なんか。なんかね、フクロウのね、このパッケージデザインですね。で、定番商品が15種類あるのか。
木内酒造。これは、これはどこの会社なの？茨城。茨城かな？手作りビール工房だって。茨城の会社です。多分。これなんて読む？あ、でも、これの、あの、店自体は、結構、いろいろなとこにあるみたいですね。でも、大して、なんか、ホワイトビールに、なんかちょっとオレンジ、ちょっぴりオレンジジュースを足したような味ですね。全体的にすごいフルーティーなのはあれなんだけど、ものすごい軽い、木内酒造、茨城県の会社です、これは。まあそこのレストランは、レストランもいろいろあるみたいで、東京にもあるみたいですね。いわゆるレストラン。ビールが飲めるレストランが秋葉原の近くにあるみたいです。バーみたいなもんか。ちょっぴりバーレストラン的なとこかな。オリジナルビール仕込み体験料だって。ああ、そういうのもできるみたいですね。体験型となります。手作りビール。え、なにこれ。120リットル以上出来上がった場合は、オーバー分量を 10% オフの価格で ご購入いただけますだって。すげえ。120リットルで、11万4千円だって。え？で、1リッター950円って書いてあるね。すげえ。120リッターで11万4000円って高いのか安いのか全然わかんない。で、瓶で 330ml の瓶だと、1本490円。ある1リッター950円ってことはそこそこ安いんちゃうか。1リッター940円、いやでも高いか。いや、1リッター950円だと高いな。高いな。だって普通の生ビール 600ml ぐらいの瓶で300円ぐらいだ。1リッターに換算すると500円ぐらいだもんね。はぁ、あ。てか、そもそも 330ml の瓶のやつ1本で490円って高すぎるだ。これ1缶でお前250円ね。これでも高いね。これでも高いのに、その倍するって、お前。手作りビール。作業上1名以上でお越しいただく必要がございます。なんだその、
作業所1名以上でお越しいただく必要がございますって。1名以上で1名以下でどうやって来れってんだよ。0名でどうやってお越しいただくんだよ。恐ろしいな、これ。クソだけ。クソだけ。まあでも、地ビールを作りたいっていう人用にいいんじゃないでしょうか。まあ、むちゃくちゃ高いけど。普通のビールでも、だって、これ一缶に200円ぐらいだったとしても、あれだもんね。このビール自体がもうそもそも高いから、もうこの250円の時点で高いと思ってるから、その倍するわけだからね。ちょっと高すぎるでしょ。ということで、ございますが、コクはほとんどなし。甘みはまあ、そこそこ。香りもまあ、薄い。全体的にホワイトエール的な白ビールってあんまり美味しくないんだよね。個人的にもうちょっと味が濃い方が好きです。1332です。ご視聴ありがとうございました。